まあ、今回はね、宿泊バーベキューオフ会っていうタイトルで、8月6日、岐阜県のね、高原で、YouTuber、視聴者さん14人が集まってね、オフ会を開催したわけです。泊まりオフ会ね。はい。でね、泊まりといえばやっぱりお風呂ありますよね。でね、お風呂も、個別に入る、ちっちゃなね、お風呂、シャワーっていうの、設備あったんだけど、よっちゃんがですね、近くに、ちょっと車でね、走って15分ぐらいかかるんだけど、温泉施設があると。そこでね、みんなで行こうよっていうふうな話してね、希望者募って、何?その山荘のキャンプ場の施設の中にね、コインシャワーが24時間やってるとこがあって、そこはね、いつでも使えるんだけど、ほら、裸の付き合いが嫌な人もいると思うからね、で、希望者を募ったんですよ。そしたらね、14人全員行くことになってさ、車4台出して、温泉にみんなでね、行きました。わーっつってさ。でね、温泉、なんていう温泉だったかな?ちょっと名前忘れちゃったんだけど、室内のお風呂がありつつ、露天風呂もある場所だったんですね。で、そこでみんなでね、わーっつって入って、500円ぐらいだったかな?団体割引が効いて、500円で入れましてね。で、みんなでわーって入ったんだけど、やっぱいいもんだね。最初はね、ガーッとさ、髪、あ、あの、なんていうの?髪ガーッと洗ってさ、隣に誰だったっけ?あれだ、ミディアムさんがいたんだ。そう、ミディアムさんがね、最初隣にいてさ、いや、ミディアムさんとこうやって風呂入るなんかね、ありえないね、とか言って、なんかいつもスクリーンで見てる人がさ、隣にいてさ、ああ、こうやって一緒に風呂入るってのはなかなか不思議なもんだなと思いながらさ、こうやって話してね。ほんで、こっち露天風呂があるからみんなで行こうぜって、わーってね、14人で露天風呂入ってね。で、何人ぐらいだったかな?あの時、よっちゃんいたね。メガネ外して俺行くからさ、誰が誰だかわかんないんだけど、頭の形でね、あれよっちゃんだと思ってね、よっちゃんとこ行ってさ、ほんで、入った。あれ、誰だ?イケキンさんいないよ。よっちゃん、しのけんさん、新井さんいたね。他にも何人かね、一緒にいましたよね。こうやって集まってね、湯船に浸かって。ほんで、こう空を見たら星空が見えるしさ。ほんで、そのね、湯船の隣っていうのがもう自然の山なんですよ。多分こう野生動物とか出てきたら、こうタヌキとかね、イノシシとかなんか出てきそうな感じの、場所でね、本当に自然にあふれるところでさ。でね、なんつうのかな。でさ、人と交流を深めるときにさ、よく酒の席ってあるじゃんね。お酒を酌み交わせて、仲良く親密になっていく。ね、こういうことってよくあるじゃん。会社とかでもさ、あるじゃんね。一杯酒飲めば、こう、仲良くなるよっていう。それとね、風呂でさ、裸の付き合いで、親密になってくるっていうのもね、また別のね、アプローチで親密になってくんだよね。僕、他にもね、ぬれねずみさんとか、もういろいろお話聞くことができてね、なんていうのかな、もう裸だからさ、隠すものないじゃん。その、なんで、プライドとか 全部出ちゃってるしね。だから、なんつうの、なんていうのかな、腹を割って、で、なおかつ、なんかちょっとこう、ぐーっとこう、身近にさ、親しくなってくような、感じとかね。あれがなんかすげえいいなと思って。なんかみんな心を開いてくれるんだよね。酒の席とはまた違う心の開き方があってさ。あれはなんかいいなと思って。で、喋るしさ、結構。喋んだよね、不思議と。会話がすごく弾むんですよ。これどうかな?酒の席とはまた違うその会話の弾み方があってね。で、そうだったの?とかさ、意外な発見があったりとか、そこでこう、なんかね、こう、よりこう、身近に感じるようになったりとかね、してさ、っていうのがありましたね。
いやー、今にして思うと、ま、もっともっと話し方かったね。なんかプログラムがもう本当に いっぱい充実しててさ。はい、まあそんな感じでね。はい、まあ裸の付き合いしましたけども。でね、お風呂入った後、はい、どうしたかっていうとね、じゃあみんなで星見に行こうっつって。そこのね、温泉施設から、そこをね、ちょっとピューと登っていくとね、しばらく登っていくと、スキー場の駐車場があるんだって。真っ暗闇でこれがスキー場の駐車場かなんだかわかんないんだけども、確かにね、アスファルト、平らなアスファルトでさ、広い広場があったんですよ。そこ行くとね、もうほんと街灯がほとんどなくて、遥か彼方、なんだろう、南の空の方にね、名古屋市の光がわずかに赤く見えてたぐらいで、ほんとこっち側はね、漆黒の世界。漆黒の世界ですよ。ほんでそこでね、降り立って、で、ね、ほんでその車のライトがついてるからさ、そのライトが眩しいから、そこの目の明るさからね、慣れてきて、暗いところに慣れてきて、ふっと空を見上げるとさ、星がブワーンと出てんの、星が。うおーっていう数。凄まじい数ですよ。あら、こんなに星があったのかっていうぐらいの量の星がね、普通さ、どうですか？都会の中の星ってどうです？月が見えてさ、月が見えて、まあ、金星とか火星が見えるのかな。あとはまあ、なんだろう、まあ、よく見てもオリオン座のまあ星がちょっとこう、まあ、こうちょっと見えるぐらいかな。んな感じのまあ星空だと思うんだけどね。もうすごかった。その日はね、運よく月も出てなかった。月も出てなくて、真っ暗の星がバーンってあってね、すごいのが、天の川が肉眼で見えるんですよ。こう、縦に。ぶわーっと。うわー、肉眼で天の川見えたわーっつって。でね、その日、雲もちょっと出てたんだよね。雲が周りにこう、出ててね。で、わりかし天頂付近なんかは、まあ、こう、クリアになってて、結構、より見えるんだけど、雲と天の川の、なんていうの、星雲っていうのかな。あれ、全然見分けがつきます。全然違うんですよ、色が。あ、ここが雲だな、ここは天の川だなっていうのがね、はっきり分かるぐらい、もう見分けがつくぐらい、それぐらいでしたよ。あれ見るとね、この僕らが住んでるこの地球っていうのは、銀河系の仲間なんだなっていうのがね、分かりますよ。ああ、すごかったね、星が。でね、あと思ったのは、なんていうのかな、まあ、映像系のクリエイターさんも一緒に行ったわけですよ。車2台になってね。宮下さんの車とね、よっちゃんのね、エグゼクティブラウンジと、2台で行って、ほんで、さあ帰ろうかってなってもさ、なんていうの、映像系の人はね、初めて天体を見るのかな？天体写真を撮るということなんでね、自分の一眼レフでね、写真を、撮りまくってた。写真と動画もね、流れ星も撮ったんだって。ほんで、うわ、すげえとか言ってね、いや、こんな機会はなかなかないっつって、この若い連中、ミディアムさん、新井さん、シノケンさん、ね、3人、は残ると。で、残る1人ね、これ宮下さんがまあ運転してきたから、宮下さんがね、残るはずだったんだけど、俺は嫌だっつって 車乗り込んでね、ぬれねずみさんと入れ替わ、人質に残してね、入れ替わって、それでですね、宮下さんと僕とよっちゃんとかね、高齢チームはさっさと下山していったということ。でもやっぱりね、こう、なんていうのかな、もうその、この機会にこう、なんていうのかな、本当に僕はね、身になること今回何もなかったけど、楽しかったって言うけど、やっぱりね、若い連中はね、もう今回の経験はすごく身になる内容だったっつってね、感動してた。で、写真もいっぱい撮ってね、ツイッターとかに上げてね。で、今回のサムネイル画像、ちょっとシノケンさんから借りようかなと思ってね、星空の綺麗な写真があったんで、ちょっとまあ、貼ろうかなと思ってます。後でちょっと確認撮ってね、貼っておきたいと思います。まあ、この辺りもね、高原でやるオフ会の醍醐味かなと思って。でね、後でね、よくよく聞いたら、別にその山荘でも、なんか見れてたらしいですね。ちょっと時間帯ずれて、もうちょっと遅い時間に撮ったら、なんか見れてたらしいですよ。星空がね、なんかこう、綺麗にふわーっと。
雲が少なく、だんだん雲がなくなってたんだって、時間が経つことに。うん、で綺麗な星空撮れましたみたいな感じで、あのやっててましたね。その後も深夜何時ぐらい、1時とか12時とか、うん、それぐらいかな、うん、あの撮ってたと思いますよ。はい、そんな感じですね。うん、まああの若き連中はね、まあさらなる探求心、向上心あってね、あのみんなね熱意があるなっていうのも感じたしね。まああとはまあ僕みたいに、まああのあそうそう、そんなに興味がない人でも感動しますよ、あの星空は。うん、ああ良かったですね。そういうアクティビティがね、あのたくさん、あの今回のオフ会のいっぱいあってね、もうお腹いっぱいね、イベントを楽しむことができましたね。はい、もう今回主催したよっちゃんとかね、あと参加された皆さんはにもね、まあすごい感謝したい気持ちいっぱいですね。はい、てなわけでね、今回、天子の川が肉眼で見えるほど綺麗な星空を見たのね、感想、あの動画にしてみました。佐藤チュンでした。